山で雪の上で焚き火をする時のコツだそうです。こういう感じで下には、杉の葉っぱとかを敷いて、で着火を白樺でしました。であとはこういうふうに一直線上に全部まとめて潰し込んでやると、こういう生木でも燃えます。で今丸太もこういう感じで乗っけて燃やしてます。なかなかいい火加減になってきました。